皆さん、こんにちは。2024年10月7日、不同意性交と不同意わいせつなど性的暴行の疑いで警視庁に書類送検され、同日、吉本興業から契約を解除されたお笑いトリオ、ジャングルポケットの斉藤慎二メンバー、任意の調べに対し、斉藤メンバーが容疑を認めていると報じられた一方で、妻でタレントの瀬戸沙織さんは、インスタグラムで、一部事実と違う報道がされていると主張し、物議を醸しています。しかし、その斉藤慎二メンバーの行為を裏付けるかのような過去の発言などが発掘されており、少々、部が悪くなっているようです。今回は、そのあたりについて詳しく見ていきましょう。ぜひ最後までご覧いただき、コメントいただけると嬉しいです。以前、四天王と呼ばれていたなど斉藤メンバーが語っていた過剰な、モテ自慢がネットで発掘されています。そこに見えてくるのは、破壊願望と承認欲求だと言います。X では、それにまつわる斉藤メンバーの過去の発言が次々と掘り起こされています。特に話題になっているのは、斉藤メンバーが2024年2月17日に鬼ごりトマホークの YouTube に出演した際の発言の数々です。2023年8月と9月に、立て続けに不倫が報じられた斉藤メンバーは、鬼ごりの YouTube で報道をいじられながらも、反省度合いに疑問符がつく発言を連発していました。動画の冒頭、鬼ごりの坂井亮太さんから、我々はあんな報道が出る前から知ってましたから、斉藤さんが女好きって、と指摘された斉藤メンバーは、椅子から大げさに転げ落ちるボケを披露しました。金ちゃんが、みんな独身時代の斉藤さんみたいになりたくて、頑張ってたんですよ。若手は、と振ると、斉藤メンバーは、ああ、昔ね、四天王って呼ばれたこともあったからね、と、まんざらでもない様子を見せました。金ちゃんはさらに、もともとの斉藤さんって下水し、お笑い特化してますし、清廉潔白な芸人じゃなかったじゃないですか、と畳みかけると、斉藤メンバーは、過去にいじめられっ子だった体験を番組で告白したあたりから、世間が勝手に自分を、いい人、というイメージで捉え始めたと説明しました。芸能、陰と陽、続けて、正直な話、芸人になってから死ぬほどモテましたよね。と聞かれ、ああ、そうだね。もう、とんでもなくモテたね、と認め、得意とする村西徹監督のモノマネで、人間、生まれた時に理性なんかなかったら獣なんですから、と応じました。さらに斉藤メンバーは、動画の中で、高校3年の時に初めてできた彼女に対して付きまとい行為をしていたことを、ストーカーなんだけど、と語っていました。これらの発言が、今になり話題となっているわけです。さらに斉藤メンバーは動画内で、昔から、確かに俺は遊んでいた人間だから、などと繰り返し、遊び人、だった過去を強調して見せていました。これらの発言に、X では斉藤メンバーの今回の、動機、を探る動きも出ているようです。いい人キャラがストレスでキャラ破壊願望があったのかもしれない。性への依存的な感じから、承認欲求も強そう。何か精神的に病んでいる部分があるのではないかということが盛んに言われています。一方でこんな声が聞かれます。なんでミトちゃんばかりが背負うんだろうとかつての仲間、ジャンポケ斉藤メンバーの性的暴行を報じる姿勢に様々な声が寄せられています。10月8日、ZIP で前日に報じられたジャングルポケットの元メンバー斉藤慎二メンバー性的暴行による書類送検を報じました。各社がこの衝撃的なニュースを取り上げる中、かつて斉藤メンバーが水曜パーソナリティとして出演していた ZIP も言及せざるを得なかったようです。報道から一夜明けた8日、三浦麻美アナウンサーは斉藤メンバーのニュースを淡々と読み上げました。その上で、日本テレビは斉藤慎二メンバーについては体調不良と伺っておりましたので、今回の報道に関して非常に驚き遺憾に思っておりますと、日テレとしての見解をコメント。日本テレビはいかなる性暴力もあってはならないと考えておりますとも伝えていました。番組ではきっちり仕事をこなしていましたが、三浦アナも
今回の件でショックを受けているのではないでしょうか。2023年7月、斉藤さんが水曜パーソナリティに就任してから約1年間、共に番組を作り上げてきた仲間です。それなりに相手に対する家族のような感情を抱いていたことでしょう。その中での報告はさぞ辛かったことと思われます。斉藤メンバーが2度も不倫を報じられた際、 ZIP! での生謝罪の直後、この話どうやって終わらせたらいいかわかんないなからって時、はいって使わせてもらうんですけど、形の正解はと尋ね、場を和ませる神フォローを見せたこともありました。体調不良による ZIP! 降板を発表した時は、水曜日、毎週楽しかったですと感謝を伝えていた水卜アナ、数々のフォローを不意にするような斉藤メンバーの所業に X では怒りのコメントが続出していました。芸能陰と陽、水卜ちゃんが斉藤メンバーの契約解除、その他についてのニュースを読んでいる。特にそれについての私見を述べるわけでも謝罪するわけでもなく、淡々と。だけどなんで水卜ちゃんばかりがもろもろ背負うんだろう。確かにメイン MC なんだけどさ、何かさ、水卜ちゃん、斉藤の件で一切自分のコメント出さなかったね。昨年ゲス不倫性欲モンスター斉藤をフォローしてしまった自分を恥じているはず。斉藤メンバーのニュース、 ZIP! で水卜ちゃんに読まれるのきっついな。 ZIP! で水卜ちゃんが斉藤メンバーのニュース報道してるの見るのなんかつらかったな。本当に残念。今年は24時間テレビの寄付金着服問題の際も矢面に立たされた水卜アナ、これ以上苦しめないでほしいものです。その他全体に寄せられたコメントも見ていきましょう。私の元友人も結婚して40歳過ぎても会社の女性に手を出して不倫するし、元友人の知り合いを好きになった女性が元友人に恋愛相談したらそのまま口説かれて不倫するし、モテる自慢がすごかったな。そいつも今50代になり、リストラされ支えてくれた奥さんのありがたさが身に染みているだろうな。警察は厳重処分として送検したそうですよ。それだけひどい話のよう。勘違いしていたんだろうね。奥さんの発信は火に油というか、ありえないよ。夫婦で被害者を追い込むなんて、あまり表沙汰にもしたくなかったのでは。だから警察に届けただけで、週刊誌などには言ってなかった。それを SNS 使って加害者の話だけをもとに、あたかも女性に責任があるかのような。警察も注意してほしい。こういう記事を読んでみると、今回の事件、斉藤にとっては間違ったという出来事ではなく、日常的な当たり前のことだったんだろうなと思う。本人にとってはいつもやっていること、たまたまバレた、こんなはずではないと遅かれ早かれどこかで破滅していく人だったんだろうなと。いかがだったでしょうか。今回は斉藤慎二メンバーの不祥事について、過去にどのような発言があったのかを見てきました。事件はロケバスの車内という、まさに仕事の真っ最中の出来事でした。性的暴行が事実だとすれば、出来心では済ませられない何かがあるのではないかと SNS で考察する人が多いようです。動画に何度も登場する通り、斉藤メンバーはモテるということにかなりの自負があるようでした。モテる自分というセルフイメージや異性に性的に認められる承認欲求に強いこだわりがあったという指摘が見られました。結婚し家庭を築いた中で、斉藤メンバーに自分を見つめ直すチャンスはなかったのでしょうか。今回の動画の感想や扱ってほしい話題があればコメントいただけると嬉しいです。そしてこの動画が良かったら高評価、チャンネル登録よろしくお願いいたします。